台風11号の影響による高波で、神奈川県では川の護岸工事のために係留されていた台船が1キロほど先の海岸まで流されました。昨日午後7時半ごろ、平塚市の相模川の河口にある橋の近くに係留されていた重機を乗せた台船が流されました。台船は今朝になって茅ヶ崎市の海岸の波消しブロックに漂着しているのが見つかりました。台船は全長およそ40メートル、幅は15メートルほどあり、河口の護岸工事を請け負う建設会社が所有しています。この会社が台船や重機を撤去する予定ですが、高波が続いているため難航しています。